そば？うまそうだな。カビラボ。皆さんどうもこんにちは、カキさんです。昨日、39,800円から発売された RTX3050 のネット争奪戦に負け、RTX3050 が買えなかったらどうする？的な動画を夜の変なテンションで仕上げて投稿したのですが、動画を作り終わったその足で秋葉原に行ってきました。いや、やっぱり朝は寒いですね。なんだかんだぶっ続けで編集をしていたので秋葉原到着時にはもうお腹はペコペコ。とりあえず蕎麦でも食べておくか。ということでいつもの富士蕎麦で朝ごはんを食べた後お店に向かいました。店舗販売の状況なんですが、ご時世的なものもあり人の並びもまばら。オープンギリギリまで安いモデルも普通に買える状況でした。多分その他のモデルは販売当日であれば普通に買える状況だったんじゃないかな。といった感じ。ということで購入してきたのがこちら。MSI GeForce RTX3050 Aero ITX。39,800円で買えるモデルは2つあったんですが、Zotac の方がデュアルファンだし人気がありましたね。それではぼちぼち商品を開封していきましょう。少しの間右側にスペックを表示しておきます。スペックや詳細はホームページや解説ブログを見てみてください。今回の RTX3050 なのですが、位置付け的にはエントリーモデルのグラフィックボードになります。最近エントリーといっても価格が高騰しており自作民には非常にきつい状況ですが、帳尻合わせで発売されたこの39,800円という価格のグラフィックボードは、狙っていた人も多いんではないかな。すでに大手が性能比較などをやってるのでご存知の方も多いと思いますが、性能的には GTX1660Ti や RTX2060 に近い感じ。安ければ安いに越したことはないですが、私にはこの販売価格が妥当なラインじゃないかなと思います。高くても 4.5 万円まで、それ以上の価格だったら他のものを買った方がいいのでは、と今の段階で感じています。とりあえず中身はこんな感じ。ITX サイズのグラフィックボードなのでとてもコンパクトです。見た目は奇抜な装飾もなくシンプルなデザイン。皆さんが気になるドラゴンもいませんね。ちなみにこちらのモデルは LED などはついていません。本体サイズは縦 17.2cm、横 12.5cm、厚み 4.3cm となっております。重量は 487g ですね。拡張スロットの占有スペースは2スロット。最近のグラフィックボードはサイズが大きいので、小さいケースに組み込む場合はこういったものはいいですね。冷却はシングルファンとなっています。RTX3050 がこれで冷却できるかも少し気になりますね。電源コネクタは8ピンが1つ。今までの50シリーズは補助電源なしモデルも出ていましたが、今回は全てのモデルが補助電源は必須みたいです。映像出力端子はこんな感じ。HDMI2.1 が1つ、ディスプレイポート 1.4 が3つとなっています。4画面まで出力が可能ですね。DVI 出力はないので古いモニターを使ってる人は注意が必要です。そして裏側はバックプレートがついています。デザイン的にも基板むき出しじゃないのは嬉しいです。それでは外観はこのくらいで、検証機に組み込んで動作をさせてみましょう。今回の検証環境はこんな感じ。CPU がボトルネックにならないように i7-12700K を使用していますが、実際この価格帯のグラフィックボードと合わせるのであれば、インテルであれば i3-12100 や i5-12400 で十分だと思います。AMD だと Ryzen5-5600X と合わせる人も多そうですね。ATX マザーにグラフィックボードを取り付けるとこんな感じ。グラボがとても小さく見えます。やはり ITX マザーと合わせたくなりますね。それではまずはベンチマークを回してみましょう。使用するのは FF15 ベンチマーク。フル HD の最高品質で計測していきます。ついでにベンチマーク中に消費電力と GPU 温度、ノイズを計測してみました。ノイズに関してはアプリ測定なのであくまでも参考程度にしてください。まずベンチマーク中の消費電力はシステム全体で約 110W。最近のグラフィックボードの中では消費電力は低いです。そしてシステム全体での消費電力は約 200W 程度。電源のチョイスは 650W 程度で良さそうです。GPU 温度はベンチマーク中のほぼ 100% 負荷状態で最高65度程度でした。発熱が少ないのか冷却は十分そうです。これならケースに収めても問題なさそうです。では次にノイズ測定。環境音もあるのであくまでも参考程度ですが最大負荷時で約 53dB。
アイドル時で約 40dB 程度でした。音としてはシングルファンのグラフィックボードとしては標準的といった感じ。ケースに収めたら気にならないのではないかと思います。バラックだとちょっと気になる音量かもしれません。それではベンチマーク結果を見ていきましょう。ベンチマーク結果はこんな感じ。スコアは6507の快適評価でした。高品質での平均 FPS は65なので快適にゲームが可能ですね。FF15 は今や古いゲームながらも重量級タイトルと言われてるので、これだけのフレームレートが出ていれば他のゲームも快適にできそうですね。では次に実際のゲームをやってみましょう。ちょうどいい比較対象となるグラフィックボードが手元にないため、今回は単独で検証していきます。今回は軽いものから重いものまで5タイトルプレイしてみたいと思います。まずは Apex をプレイしてみます。設定はいつも通り競技設定で行います。まず射撃訓練所で負荷がかかると言われているウルトを投げてみました。この時の最低 FPS は99となっていました。おそらく FPS 的には以前に計測したことがある 1660Ti と同等程度だと思います。常に 144fps に貼り付けるのは厳しそうですが、アベレージは近い数値が出ているようですね。実際カジュアルで戦場に出た時の fps の数値はこんな感じ。地図読み込みや効果時には fps は低下しますがなかなかの数値が出ています。着地後はフレームレートも回復しました。正直貼り付きは厳しいかもしれませんが、144fps 目標でプレイするのであれば十分すぎる性能だと思います。ハンティングビースト使用時は FPS が落ち込みますが、ラグや重たいなと感じることもないですね。いやー、これエントリーとしてはいいグラボだなと感じます。あとは古い世代と合わせた時はどうなるんだろう。そこら辺も今後要検証ですね。では、次にフォートナイトをプレイしてみます。こちらもいつも通り競技設定で行います。フォートナイトに関しては内蔵グラフィックでもそこそこ動くので、これはもう問題ないと言って良いでしょう。競技設定だとフル HD なら 144Hz モニターでも持て余すでしょう。頭打ちになるくらいの FPS が出ています。これなら画質を上げても良さそうですね。こちらのゲームはレイトレーシングにも対応してるので、DLSS とレイトレーシングを有効にして画質を最高に上げてプレイをしてみました。設定を上げると一気に重くなりアベレージは約 50fps くらい。映像は綺麗なのですが、これだと厳しいと感じる人が多そうですね。ここら辺は設定を詰めていけばもう少し FPS は上げれると思います。しかし、まだあまり試してないので明言はできませんが、レイトレーシングを使うのであればもう少し上位グラフィックボードの方がいいかもしれません。ここら辺は何を求めるかですね。では次に MMORPG の原神をプレイしてみましょう。こちらはゲームのフレームレート上限が 60fps となるので、設定はフル HD の高設定でやってみました。やはりこういったゲームは綺麗な映像でプレイしたい。そう思うのは私だけではないと思います。高設定ですが重たいということもなく非常に快適に動いています。GTX1660Ti や RTX2060 相当との評価だったのでこのくらいは期待していましたが、非常にヌルヌルと動いています。FPS も大体上限に貼り付いている感じです。このタイトルより重い黒い砂漠なども解像度はフル HD であれば画質設定次第で快適に動きそうですね。では次はモンスターハンターワールド。こちらもフル HD の高設定でプレイしました。重たいタイトルだと言われていましたが、低設定にしてモッドを導入しなければ、ライゼンの内蔵グラフィックでも動作はするのですが、やはりこのゲームも綺麗な画面でやりたいです。とりあえずフィールドに出てボスモンスターと戦ってみましたが、その時の FPS はこんな感じ。だいたい60前後ですね。これに関しても快適にプレイが可能だと感じます。モンスターハンターワールドに関しては以前 1660Ti を使用していた時に、配信をしながらゲームをしたことがあるのですが、ある程度設定を詰めればゲーム配信も可能だったので、このグラフィックボードでも問題ないでしょう。ちなみにこれより軽いライズは高設定で問題なくプレイできると思います。それでは最後にサイバーパンク。こちらもフル HD の高品質でプレイしました。と言ってもゲームを進めていないのでとりあえず街中を散歩。その時の FPS はこんな感じでした。だいたい50前後ですかね。やはり超重量級タイトルだけあり FPS は低いですがプレイは普通にできそうです。これならよほど重いタイトルでなければ、大抵のゲームはプレイが可能なんでは、と感じました。試していないタイトルはわかりませんがね。ちなみに画質を下げレイトレと DLSS をオンにするとこんな感じ。FPS は約10程度低下しました。これだと影とかの描写が増えても画質が良くないですね。FPS 的にもやはりレイトレはおまけ程度に感じました。では今回はここらでまとめといきましょう。
今回の RTX3050 ですが、個人的には39,800円なら買いだと思えるグラボでした。6500XT とは違い、動画再生は配信機能もしっかりと使える。この点もいいですね。今回は時間の都合上エンコードはしていませんので、あくまでも推測ですが、このクラスであればプロユースでもない限りそこそこ満足はできそう。エントリーモデルとしては設定次第で幅広く楽しめるグラボだと思います。まあ、あとは問題は価格ですね。ゲーム目的のみなら 4.5 万円くらいなら買え、5万以上なら最安の RX6600 を購入するのがいいんじゃないかな、と思いました。では今回は早足でしたが、RTX3050 を使ってみたファーストインプレッションを動画にしてみました。性能自体は個人的にはいいなと感じました。まあ、自分の用途ややりたいことにマッチしてるかが重要ですけどね。しばらく使ってみて、感想はまた違う動画にしようかなと思います。ということで今回の動画はここまで。いつも見ていただきありがとうございます。それではまた、バイバイ。よし、これでちっこい PC 組もう。ケース探しとかなきゃな、楽しくなってきた。